ってます。その中でおっしゃってましたが、2020年にやっぱり東京オリンピック・パラリンピックを招致しようと、東京から元気になろうということで、その一番のこう活動を私たちに見せてくれる、この気持ちを与えてくれるのは、やっぱりオリンピックに出場された方々だと思うんですが、その招致について、東京にオリンピック・パラリンピックを行こうということについての思いを、一方ずついただければと思うんですが。はい、オリンピックはですね、世界の平和の祭典です。そのオリンピックをですね、東京で実際にできたらですね、みんながそういうのを共有してですね、交換してくれると思うんですね。そういう意味